よかったね。うん。すみません、ただ紙で。あ、いいよ。そのうち燃えてくるよ。燃え尽きちゃってる。あこれが灰を飛ばさないと。なるほど。虫いなかったね。うん。なるほど。蚊がね。なんかこの間穴塞いだと思ったら剥がれてたよ。あれ、蚊帳。100均のじゃダメなんですかね。どうなんだろうね。あっち。片面しか貼らなかったからかもしんない。あの前に脱出しました。じしたよ。ゃあ、自分なんてね。
ね、なんすか？場所移動させちゃって。大丈夫大丈夫大丈夫。僕のところにも被害がつかめない風向きに変わってきたんで。風向きみたいな離れたところだ。あ、トマト食べればよかったんじゃん。チリトマト食ってんのに。何しようかなと思う。チリトマト。うまい。うわ、すげえな。
本当？さっき言ってるよ。あれじゃないの？ベイちゃんですか？うん。ん